じゃん、ついに小麦ができました。まあ、でも50個はほど遠いからね、これじゃ足りないんだけど、それよりもちょっとこの小麦がなってる時間、畑の拡張を待ってる時間にちょっとね町を整理してじゃん、こんな感じで、なんかまあとりあえずね、スラム街からまあまあちょっとした住めるぐらいになったかなみたいなそうなんだよね。でちょっと気づいたんだけど、この町を広くするためには、前作はなんかとりあえず家とかを増やせばいいみたいな感じだったんだけど、今回はその住み心地のいい家に住人が実際に住んで寝て、そうするとなんか満足度としてハートを落としてくれる仕様になったみたいなんだよね。でこれ今左上の家レベル1のところにあと162って書いてあるんだけど、ハートをあと162集めたら次のレベルになるみたいな感じになったみたいだね。これだから家を作りまくるのにあんま意味なくて、住人をまずしっかり増やした後に、まあその住人を幸せにできる環境を整える必要があるみたいなね。ちょっと難しくなったというか、ややこしくなったっていう感じかな今回は。まあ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 、そんな感じでちょっとじゃあ今回もやっていきたいと思います。まあ、小麦の収穫の50を進めたら結構もう進んでんのかなとは思うんだけど、まあとりあえずちょっと小麦ちゃん進めないと話にならんかな。じゃああれだね、奥に行っちゃうかも、あのびっくりマークのところに。どうやらね、びっくりマークのところに行くと作物の種がいっぱいあるところが、まあそう、あるんじゃないかみたいな噂されてるっていうのをね、前回聞いたと思うんだけど、ちょっとその噂の真相を確かめに行こうか。レベル、あ、もうちょっとでレベル上がるね。1レベル上がる、4になる。レベル上げちゃいたい気もするな。あ、地下、あれ、どうしたどうした、どういうこと、この丘の先に何、何、何があるのこの丘の先に。やあ人間、まさかあんたもあの人間の仲間かい。あの人間、おかしな人間がいて、クワを持って一人で暴れてたんだ。お、クワを持って一人で暴れていた。俺はお前が欲しいんだよ、仲間になってくれ。うわー、なんだこれ。あ、なんかめっちゃたけり狂ってるやんけお前。なんやあいつ、喋りかけたくないわ本当。どんあがいても掘れないところ掘ってるし、ハンマーやろお前それ叩くなら。お前もお前物理的にも掘れねえじゃねえかよそれ。土耕してるわけじゃないんだ。どれどれどれ、あ、宝箱ある。何が、あー種か。は、噂をすれば早速種。あ、寝床ある、パクっちゃおうこれ。よいしょ俺のじゃないけど持ってっちゃおう、持って帰ろう。枯れてますね。ちょっと話しかけるか。もしもし、おいらも腹が減って腹が減ってもうダメになりそうだ。小麦の種を持ってんだけど、おいら種なんか食いたくない。お、キャベツを10個。お前大化でかくない？ 10 個よ。え、お前種もお前じゃあいっぱいもらえるんだろうな。種な、7個なあ。このブツブツ交換微妙やわ本当に。まあいいや、じゃあちょっともう一人いたな、もう一人なんかいたよな、チェックマークついてるやつ。こいつが多分マストだから、こいつかな。話しかけよう。やあ人間さん、煙となんとかは高いところが好きなもの、あなたも高いところが好きでしょ。そんなあなたに私が高いところに登るためのクライミング技術。何それ。冒険には高いところに登る場面が多々あります。クライミングを覚えて損はありません。ブロックを壁にくっつけて階段を作るか、ジャンプしてブロックを下に積んでいくかも。クライミングじゃねえじゃねえかお前、崖登りやないやないかよお前。クライミングって物理的にお前下積みえんの、崖登りやない。そんなん屋根の上にお宝があるから取ってみましょう。だってまあそれは欲しいわ、お宝はちょっと欲しい。下に、なんか積み上げろって言われたなこれ。うい、あれ、あのさ、そういうとこだよ。で、これ、真下に置くの難しいんだよな、このゲーム。主観モードにすればね、あ、命の木の実だ。やった。命の木の実食べたい。どうやって食べんだ、これ。HP が上がるんでしょ、これ、どうせ。あ、キャベツ交換した。まあ、いいや、使おう。35から、おお、5も増える。やば。いえ、ありがとうな、いいこと教えてくれて。クライミング技術は地味だったけどな。うん、お、あざ。ちなみにあなたが手に入れた命の木の芽、食べると体力が上がる不思議な実です。きっとこの世界のいろんなとこに隠されてます。へえ、とてもレアで見つけにくい場所にある。ゲットしまったぜ、そのうちの一つを。じゃああいつに話しかけるか。何してんの君、本当にこのような場所が残ってるとは。私が破壊して差し上げましょう。なんで、どうして、なんです。あなたたち気安く声をかけないでいただきたい。
どうしてそんなことしてるんだ。古い農園の跡地と作物の種を探してる。目の前のこの地こそ農園の跡地、私が今壊そうとしているところです。なぜ物を破壊し徳を積むこそこそ私たちが生きている意味、破壊神様はどうか見ていてください。洗脳されてんのかこれ。それにしてもこの場所にカカシが立っていなくてよかった。カカシが土の近くに立っていたら農民の子孫の私はどうなっていたでしょう。あなた横にある木の作業台でカカシを作って畑に置くのだけは絶対に絶対にやめてくださいよ。なんやこの振りは、なんやこの振りは。まあカカシなんて言うてそんな難しくないからな、すぐ作れちゃうのこんな。はいはい、オッケー、カカシゲット。カカシ置く畑畑になった一面が、あなたまさかあそこにカカシを置いてしまったのですか。なんて恐ろしいことの。ヌヒー、体が勝手に、あれすごい耕してる。でももう耕せるところがないな、全然。かわいそうに、ちょっとしかないじゃんもうこれね。えはは、やはり恐れていた通り体が勝手に土を耕してしまいました。おお、破壊の神を、私はものづくりに手を染めました。私は罪人です、どうか罰してください。ああ、これで畑の周りを木の柵で囲われでもしたら、畑の奥に刺さっているのが木の柵です。奥から木の柵を運んできて、そこの畑の柵の隙間を埋めるのだけは何やこいつ、本当にめっちゃやってほしそうやんけ。わかったよ、埋めるよ。じゃあ、あれなんか違くないこれなんか違くない、いいのかなこれで。もっと柵っぽいやつだ、これか、木の柵。じゃあ梅ちゃんを、よいしょ、いいよ、はい、よいしょ。あと一箇所どこだ、あ、これが、でもなんかなったけど違うやんね。よいよい、よいしょ、オッケー。新たなレシピをひらめいた。これで木のフェンス、あーなるほどね、木の柵。あ、これ俺まだレシピ持ってなかったんだ。ほい、さあどうする柵で畑を囲んでしまったのですね。なんてひどいことを。なんやこいつ、絡みづらいわ本当に。体が一人でに、うん、耕すだけかいなお前。さっきのでもう耕せとけやお前、そこもう。なんで2回に分けたんお前は。体が一人でに柵で囲まれた範囲の土を耕してしまいました。なんて扱いやすいんだ。木の柵と木のフェンスを作れるようになってるじゃないか。その2つで囲うことでどこまでが畑かはっきりします。これでいろいろな形の畑を作られるわけです。なるほど、へえ絡みにくいわ。一緒に農園を作らないかですって。あなた何を言うのです。ハーゴン教団の熱烈な信徒であるこの私を捕まえて、こいつ連れて帰ってビルダーにしてやろうぜ。嫌でも畑を作らせてやる顔顔よ。種を持ってるなら黙って出せ、少しでも長生きしたいならな。ひお、小麦の種10個手に入れた。よし、いいぞ、帰るか。ヒース、種がこれで17個かな、あるのが。で、農園にも10個以上植えてあるから、次の収穫でいけるね、これ。うん。で、なんかパクってきたアイテム別にないよな。ま、はしごちょっと欲しいな。はしごパクってくか。ほら。よこしな。ふいふいおい。あ。もうこれもね、どうせ使わないから、ちゃっかり。しっかりしっぽり回収してくから俺。うん、もうこれで全部なんかやってんな、呪文唱えてんな、あいつ許せん許せんよ。おーい、お、種落とした、マジかい。まあレベル上がりそうだけど、これ上がりそうで上がんないやつだな。じゃあ帰るか。ただいま。おお助けよって言いながらめっちゃ喜んでるやんけ。なんとおぞましい。超喜んでるけどな。ものづくりなど神をも恐れぬ行為に手を染めるとは、ビルダーめ、異端者め。なんでこうなっちゃったのこれ。あなた様は副総督様、ここです。ここに滞在人のビルダーが、こやつの企みを破壊してください。ちょうどいい。お前もここで畑を作るのだ。腰が砕け散るまで働くがよく。腰が砕け散るまで働くがよい。じわるな。まあなんか仲間になったな、こいつも。まあ住人が増えるとな、その分、こいつのハートがね、一人増えるだけでもめちゃくちゃ増えるから、もらえるハートが。いいね。お、めっちゃハート落ちとるやんけ。やった。
回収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 あ、どうしたミスターサタン。農園作りも物作りも順調だな。我が輩たちはもうすっかり物作りの虜だぞ。そこでな、サトミ、我が輩たちもさらなる物作りができるようにみんなの物作り力を上げてはくれぬか。必要な欠片はお主がビルダーとして活躍することで手に入るであろう。みんなの願いを聞きつく欠片を集めて金を鳴らしてくれ。何の願いなんだそれ、具体的に。え？苦労してるよ。武器で金を叩くといいことがあるような気がする。武器で金を叩くといいことがある。マジか。無理にものづくりをさせられてハーゴン教団の私には地獄の日々です。ああ、破壊神様、この哀れな子羊をお救いください。楽しそうに畑を作っているように見えた。そんなわけがないでしょう。ビルダーさん、そこまでものづくりものづくりおっしゃるなら農園らしい倉庫くらい用意したらどうです。小さな部屋に収納箱と積み藁、農具飾り、ロープ、そして巻き材、壺が各一つで倉庫になります。大きさが小さな部屋に多くのものを配置するのは大変なはず。どうせあなたになんか作れないでしょう。小さな部屋、おいすごい、もう村人がここに来て一気にめっちゃ依頼たかって寄ってくるやんけこいつら。ねえねえ、僕にご先祖様から受け継いだこの宝物をもらってほしい。なにその簡単な任務。草原団子、クソ いらないんだけど。これ何これ。置いた地面を緑ある草原に変えられる特別な餌。すごい。地面を全部草原にしたらしいから畑の上に置かないように気をつけてね。すごいなこれ。僕に緑を作らせて。あー、なるほどね。これをここに置くと、おお、緑に変えるのこれ。まあいいや、とりあえずちょっとこの子に話すわ。最近気がついたことがある。なんだなんだなんだ。あ、作物を食べてないのね。収納箱に食べ物を入れてくれたら好きな時に食える。わかったよ。30個ってお前なかなかやぞお前量。それ言うてですよ。30個はここにも置こう。とりあえず植えるか。はい。さっきパクってきたこの小麦の種を、うーい、とりあえずもう全部植えちゃおう。もう、まあ全部埋めちゃったな。全部植えてもまだなおこんぐらい隙間がある。やったね、やった。僕緑の草原を作れたんだ。これで僕も草原ビルダーだよね。これってこいつのミッションを殺したらなんか草原団子の作り方教えてくれるんじゃないこれ。健康な土だけじゃなく草原まで作れてしまうなんて大ミミズ族ってすごいです。なんか気持ち悪いぐらい緑なんだけど。すごいな。もし種を植えられる場所が減ってきたら畑を作るよ。いつでもかかしを立ててね。なるほど。草原団子いつか作れるよ。今でしょ作るのは。物置部屋作りたいな。小さな部屋ってここは普通の広さだもんな。ここをちょっと改築するか。じゃあしょうがないな、あえてこのサイズにしたんだけど、ここはちょっと小さくないからダメだ。ちょっとサイズ変えます。いきます。よーいどん。はい、小さい部屋完成。よし。で、この小さい部屋にだね、とりあえずこれをここに置くと。積み藁が必要だって言ってたな。こいつ置けば完成か。てかめっちゃでかいなお前。めっちゃでかいな積み藁。サイズ感よ。あ、小さい農家の倉庫。お、倉庫できた。いや、小さい農家の部屋作ったぞ。なあ、あ、すごい、ハートいっぱい、やった。んで、キャベツ23個か。ちょっと足りないな数が。任務報告しよう。うおー、里見殿、驚き方が癖あるんだよな、ものすごい。私は
本当のことを言うと、ここで物を作り、あなたが作った物を見て物作りの素晴らしさを知ってしまったのです。ママよ、私はハーゴン教団を抜けることにします。これからは私もビルダーになりましょう。こいつらのこの意志の変わる速度半端ない。俺がすごいのか、こいつらが弱いのかっていう。これでお分かりですね。部屋には大きさというものがあるということ。人によっては大きさを指定して部屋作りを頼んでくることもあるでしょう。その時は工夫して部屋を作ってくださいね。了解しました。集めといてこれを差し上げます。お、キャベツの種、コム、お前いいもん。お前なんでさっき全部出さなかったんだよ。お前さっき自分の命と引き換えの時に、まあいいや。てかお前も入れてねえし、なんなら部屋に収まってねえし。お前それで、まあもう確かにそろそろな、こうサイズ的にちょっともう微妙な感じになってきちゃったよなこれ。てか最初指定されたとこがここだったけどさ、畑。いざさ、この家の前に畑あるってどうよこれっていう、ちょっと気になりだしたら、ちょっともうものすごい気になっちゃうんだけど、こういうの。お、これで全部植えた。結構植えたね、だいぶね。やばい、夜になった。寝よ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 、寝ないとあかん。もう寝るわ俺、おやすみ一目散にね、誰よりも早く寝床に着くっていうよし、おはよう。寝るとあれだね、おのおのハートをしっかり落とすからいいね。ちゃんとベッドで寝たやつが落としてくれるんだ、こうやって一個ね。しっかりベッドで寝れたやつだけ。ベッドで寝れなかったやつはハブだから、ハブやから。あれ、これ実ってる。お、実ってる。いいね、小麦回収回収回収。いいよ、キャベツも結構あるな、これも。よいしょ、依頼を達成できる程度にはキャベツも揃ったんじゃないかこれ。小麦はあと30個ぐらいだな。じゃあこれで収納しまーす。30個しまう。30、これであいつのミッションは、これも30個しまったらあいつのミッションは達成できるけど、これ30個別にあげるとは言ってないもんな、これだって言うてね入れた瞬間にこれ全部30個俺が回収したらいいんやな、これね。え、住人が使う、あ、そうなの、食えるものはガーツがつく、あ、そうなんだ。じゃあこいつら今何も食ってないんだ。そら不満になるわそら不満になるわなこれ。へえ、じゃあもしかしたら1日に出るハート、もっとお前たちたらふく食えよ、たらふく食えよ。あ、畑に植えた種は何度も収穫してると消えてしまうことがある。へえ、そうなんだ。まあいいや、30個じゃ入れといてやるか。畑もいい感じで農園もどんどん発展してるっす。ものづくりってほんといいもんすね。で、ちょっと思うことがある。何？俺、収納箱からじゃなくて、もっと文化的な方法で物を食いたい。ん？物を食べる道具を考えてくれ。部屋の外でも育っていく野菜を眺めながら飯が食えたら。え？部屋の外にテーブルと丸太の椅子をくっつけておいてほしい。でもって、里見さんが考える物を食べる道具。物を食べる道具って何？調理？お皿ってこと？何を求めてるんだ？こいつは。あ、食器か。そういうことね。まあテラスみたいなのを作れってことか。わがままな住人やで、ほんまに。まあいいや、どっちみちな、この小麦の収穫まだ無理だしな。小麦の収穫もできてたらこんなことしないけどな、絶対絶対お前たちのお願い聞いてあげないけど、まあいいわいいわいいわよ、今だけ特別よ。じゃあここにあれやな、机を置きますか。テーブル1個と椅子、まあ2個ぐらい置いてやるか。丸太2個と、なんやかんや木材少なくなってきたな。まあ食器、まあ1個でいいよな。はい、お待ち。ちょろいぜ。もうこの辺に適当に作っちゃうけどいいよな。このなんか水のせせらぎを感じながら食べてほしい。泥水やけど、うん、水のせせらぎ、小学校の卒業式思い出すな。みんなで頑張って作ったなんとかなんとかやばい、もう全然覚えてない全然覚えてなかったわ、正直すまんかった。ほらお前たち食べろや、ここでいいぞ、食って。もうちょっとでレベル上がりそうだな、町レベルが。よし、実は俺たちは部屋の外にあるものも使うことができる。ベッドだって椅子だって。あ、そうなの？
部屋の中にあったり使う環境が活かしてたりすればするほどものづくりへの感謝が溢れる。あーなるほどね。特定の数をくっつけておけば塊ってやつになる。置いてくれた3つの家具も俺たちは塊として考えてバッチリ使わせてもらうすからね。すごい、3つの家具って分かってんだ。へえ、何か食い物を入れてほしい。食い物を入れてほしい。動物かお前たち。ハムスターかなんかかお前ほんと。自分で食い物ぐらい入れなさいよ。開く、食い物入れてほしいって言われてもな。じゃあ枯れ草、あれあれ、これ食い物じゃないみたい。まあいいや、じゃあキャベツ置くわ。でもこんなんね、生で食べても同じやろこんなん。キャベツ入れられない、16個も入れちゃったよ。まあいいや、本当にハムスターの餌やんけお前これ。ハムちゃんの餌やんけお前ほんとこれ。まあいいや、喜んでるし。まあこうなってしまったな、もうあれだよな、することないよな。明日麦をね、小麦の収穫で必要な数足りて物語進む。てか多分そろそろボスとか来そうだけどねこの感じね。だけど明日まですることが何にもないんだけど。おお、でも夜にならないと寝れないっていうこの悪循環。まあいいや、なんかしよう。あれ、みんなご飯食べてる。おお、むしゃむしゃとしてビルダーとして 成長するのだ。マジ早くて待ってんじゃん。あ、4人しか食べれねえんだ1個のテーブルで。まず順番待ちしてんのね。あー、じゃあちょっと君らのね感謝の気持ちをもらって。あ、もうちょっとであれだな、村のレベルが上がるぞこれ。お前たち食べんのもいいけどさ、まあ、こっちも見てよ、小麦粉収穫したんだからもっと喜んでくれよ。もっとミミズしか喜んでくれなかったぞ今お前たち。小麦の収穫あと4個だ。君らどんだけ食べとんの、長時間長、食べてる時間長君ら。お、いいね、ハート落とした。いただきまーす。あと5、足りない。やっと食にありつけた、かわいそうに。あと5ハート、なんか徳を詰め、徳を、なんかないか、みんなが喜んでくれそうな手軽に徳を詰める方法。お前たちさ、お前ここちゃうねんお前たち。そういう、あ、お風呂もそのうち作ってあげないといけないな。あるのか知らんけど、お風呂求めてるわこれは、こやつらは。ゴチ、お、ハートいただき。あ、待って、レベル上げられるようになってる、やった。これここで鳴らせば、お前ら集合集合来たよ。うわ、10人増えたな。いやすごい、慕われてる。ベルを鳴らす。おー、みんなのハートを、いいよ。さらにこれで作業速度とかなんかいろいろ上がるって書いてあったな。で俺も新しいアイテム作れるようになるじゃんこれで。住人が素早く耕せるようになってもな、そんなに畑のスペース多くないしな。お、いいね、これはでかい。え、なに、誰やお前たち、どっから来たんお前たち。新しい仲間がやってきた。手抜きすぎやろお前、新しい仲間サブキャラすぎやろお前、あの3人。あ、帽子かぶってるだけで実際普通の顔なんだ。帽子を脱いだら普通の感じだね。あ、わら床、うおー、布の床、すごい。のれんの扉、壁掛けトーチ、うわータオル、あ、これ温泉作れるなこれ。そのうちいっぱいレシピ思いついた。ビルダーの金の力で全員のものづくり力が上がったんだな。壁掛けタオルに布袋、コムブブックプットとださ。いえ、新しい仲間もやってきたみたいっすよ。いいね、新しい仲間が増えたらな、ハートも回収いっぱいできるからな。お前たち、ハートのためにどんどん住んでくれ。村の住人になって助けてくれる仲間に入れて。いいぞ。こんなところで何やってるな。あんたビルダーなんけ、あの島に絶望さもたらしたっていう、畑で物を作るだなんて、ハーゴン様の教えに逆らうことだ。おやらたちは認めんねえと。だけどまあ、あの畑見てるとな、無性に耕したくなっべ、水場巻きたくなってくるべ。うふふ、さとみさん、この方たちもモンゾーラの農民の子孫、土を見たら体が反応しちゃうみたいですね。おらたちは巨大のさ、さんな、けどこそり戦ったたさまらで、もうゾーラの農民たちの仲間加わったべ。ここはあれだったわ。セーブじゃなかったわ。三兄弟。モンゾーラ三兄弟。いや、ババアやな。
なんやお前そのパーツ顔の。すっごい中央に寄ってるやんけお前。よし、やるではないか。我が輩は今まで里見のビルダーとしての働きをつぶさに見てきたが、物を作り家を建て自分や人々の願いを形にしていくのがビルダーのようだな。そして集めた物作りのかけらで鐘を鳴らしビルダーとして成長していく。ドワッハッハ、素晴らしい。これからもみんなのビルダーとして我が輩を導き農園を発展させてくれ。達成。そろそろワイは小麦の収穫を終えてだ。ワイは小麦全部収穫して早くメインミッション進めてだ。ここの小麦が実ったら私のメインミッション進められた。くそ、お、何これニューって。なんでニューって書いたんだ。次のやつってことか。種を植えるようになる。へえ、新しい仲間が増える。作業台で作れるものが増える。まあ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 、せやな。てかもう次のなんかもうハート書いてねえし、もうどんぐらい必要かどうか。めっちゃ必要だろ、そんなん。もうこれ途方もない数よ。でももうちょっとで夜だな。これ夜になるまでに実ってくれたらいいんだけどな。さすがに今日はもう実らないよな多分。はーい、というわけで今回のドラゴンクエストビルダーズはこの辺で終わりたいと思います。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。最後まで見てくれてありがとう。動画投稿の他にも生放送とかやってます。通知をね、入れていただくと生放送の通知が来るようになるので、ぜひチャンネル登録と通知していってくれよなあとね、ツイッターとかもやってるんでね、ぜひツイッターの方でも仲良くしてください。じゃ、また次回の動画で。じゃあなー。